現在全国で徐々に復旧いたしてきておりますけれども、引き続き完全復旧に向けて全社全力を挙げて対応を進めています。社会インフラを支える、また安定したサービスを提供する、そのような立場である通信事業者として深く反省いたしております。お客様には多大なご迷惑をおかけいたしましたことを深くお詫び申し上げます。申し訳ございませんでした。メンテナンスの一環といたしまして、トラックのルート変更、これを実施中にですね、設備障害が発生いたしております。音声のボルテですね、こちらの通信不通時間が約15分間発生したということでございます。保証の経由がですね、我々カスタマーサービスの方にも、たくさんご意見をいただいているところであります。ただ今ちょっと一律にですね、こう保証させていただくということはですね、まだ回答を持ち合わせておりませんので、今回の障害の内容をもう少し見た上でですね、この保証についてはですね、検討していくということで、カスタマーの方にもですね、ご回答させていただいているところでございますので、そのような状況でございます。すみません。法人の方はお客様はですね、結構それぞれの契約によって、いろいろとサービスをご提供しているところもありますので、その契約の中での取り決め等もありますので、そのあたりも習いながら検証していきたいと思います。